します。党首会談、松田代表の方からどのようなお話があり、岡田代表の方からどのようなお話をされたのかお願いいたします。先ほど、維新の松野さんと党首会談を行いました。まず確認したことは、安全保障法制が、非常に重要な局面に来ていると。したがってここは野党間の協力が非常に重要で、維新の党と民主党がしっかりと協力して対応していこうということを確認をしました。これが第1点です。第2点は、そのためにも今週後半に野党の党首会談を呼びかけようということを確認をいたしました。なるべく多くの野党が一致して対応していくことが重要であるということです。第3点は、維新の党と民主党が今後とも自民党と対抗するために野党勢力の結集に向けて協力していくということを確認をいたしました。その具体的にはこの国会終了後ということになりますが、各種選挙、そして政策について、より緊密に協議するための枠組みを作るということについて、合意をしたところであります。以上です。国会終了後に枠組みをということなんですが、国会開会中のですねについてはいかがでしょうか。今申し上げた通りです。野党連携、野党勢力の結集のためというお話だったんですけれども、さまざまな野党があると思いますが、党首会談を呼びかけるということですが、各党に呼びかけをされるという想定でしょうか。ちょっと2つの話を混同しておられると思いますが、丸2で2番目に申し上げた党首会談は、これはこの国会の対応、安全保障法制、もちろん労働法制もあるんですけれども、その対応のために野党の党首会談を呼びかけ、そこでなるべく一致して対応していくということです。3番目の国会終了後の両党のより緊密な協力というのとはこれ別の話です。国会終了後の緊密な枠組みということなんですけれども、その枠組みの中でですね、両党の合併のような話も想定されているんでしょうか。そういうことを今考えているわけではありません。野党勢力の結集に向けて両党が協力していく、具体的には選挙と、そして政策で、協力していくための枠組みを作る。もちろん今でも政調会長同士、選対委員長同士で、いろいろな公式非公式の協議というのは行っているわけですけれども、それをより強力に進めていく、そういう趣旨です。柏田さん、いかがでしょうか。事実審です。今おっしゃ最後におっしゃったようにですね、野党勢力の合併に向けてということなんです、結集に向けてということなんですけれども、新たな新党の立ち上げなどのお考えは 今のところ現状では頭にないということですか。我々が確認したのは、野党勢力の結集に向けて両党が協力していくと、具体的には先ほど申し上げた2点ということです。よろしいでしょうか。ごめんなさい、NHK 機関です。ちょっと確認なんですけれども、今日の首脳会談、党首会談の呼びかけは維新側からあったという理解でよろしいでしょうか。どっちだったかな、ちょっと記憶が定かではありませんが、あうんの呼吸じゃないですか。はい、昨日大きなイベントもありまして、集会も人がたくさんの方が集まりました。やっぱり法案、非常に重要な局面なので、そのことの確認もしっかりしようという中で、出てきた話だとご理解いただきたいと思います。すみません、野党勢力の結集に向けてですけれども、維新側からはもう少し踏み込んだことを要求があったのではないかというふうに思うんですけれども、そういったことは聞き取りの中でありましたでしょうか。確認したのは今申し上げた3点です。
秋の臨時国会、まあ、予定され、まあ、仮にもしあった場合ですけども、統一会派とかそのあたりは念頭に置いていらっしゃるんでしょうか。今申し上げたこと以上のことは確認しておりません。秋の臨時国会開かれるかどうかもわからないわけですからね。ですけれども、今日の会談の中では松野さんから党内の現状についてのご説明というのは、まあ、多少の意見のやり取りはありました。まあ、私からは野党の結集が大事なので、まあ、他党のことなので中身については申し上げませんが、しっかりと対応してもらいたいと中身は触れずに申し上げました。よろしいでしょうか。いいですか。はい、じゃあ終わります。ありがとうございます。